はい、どうも皆さんこんばんは、ゆきあみです。さあ今日はね、ガンダムエクシアダークマターの走行強化1バーストインファイトでねやっていきたいと思います。特殊2にガードブレイクあるんじゃないかっていうのはなんか来てたんですけど、ちょっと今んとこ私は確認できてないです。今んとこね確認できてるのはのけぞらないっていうかね、特殊2がねガードされても今んとこそののけぞったりしないっていうのだけは確認できております。さあなので特殊2をねバンバン振っていけばいいなっていうのがまあ今んとこの見解でしょうかね。さあここ狙っていきましょう。当たる、当たらない、当たらない、当たってるのか当たってないのかよくわからない。うおー、あーっと吹っ飛ばされたこれは味方の核だね。さあブースト量が思いっきり削られてえらいことに。さあクワンタがちょっと面倒ですね。ここはちょっと特殊位置でダウン奪っておきましょう。上徳はねやっぱ結構ダメージを負わせられるのでダウンも奪ってしっかりね戦っていきたいところ。さあクワンタはとっととダウンもしくはジャンプを使い切らせたいですね今。あーちょっとダメージ追い切れずか。もう一発行きたかったな。おっと消えたくそ、他の機体だったら今ので落ちてたと思うんだけどな。悔しい。やっぱクアンタだけはちょっとやりづらいっすね。それ以外だったらまあまあなんとかって感じですよね。さあここはちょっといきなり狙っていきたい。さあここの追加ダメージありきで、さあそしてここもしっかり取っていく。うわっ、さあここ落としていきたいところ。さあここだ、きれい、よし爆発力は本当にありますね。本当にもうあのトランザムした時の、まあ、攻撃性能というかね、そこがこの機体のやっぱ売りですね。さあ行こう、もうちょい、あーレベル3だしな、取ってしまいたいところ。あいてててててて、ちょっと待ってね。さあ抑えて、さあこれでもう一旦下がるかな。本当はちょっと取りたいけどね、もうちょっと敵を削ってからにした方が良さそうですね。ここよし、 OK。 さあ動きを鈍らせておきたいんだけどな。ジャンプ2回使ったかなこれで。ちょっとクアンタにやっぱ手こずりますね。あーちょっと余計な攻撃だったか。うーん、まだちょっと慣れてない部分がある、あるせいかやっぱ大変だ。ここだ、当たれ、うーん当たらず、くそー、くそ、ソードビットの誘導が煩わしい。くそー、クアンタだけはやりにくいね本当に。あでもここはちょっと湧いて倒しておきたいね。ここそしてタックル。さあ特にはねこっちがガードされてもよろけないので、そこをねしっかり生かしていきたいところ。ここだ、ここは炎のダメージ、そして特殊1さあバッチリ当てたぞ。さあタイミングでねしっかり当てていけばねダメージも取っていけそうですね。やっぱクアンタだな、やっぱクアンタの対策だけはまだちょっと弱いな。ここおっと狙われてる、やばい。さあ私のちょっとこの機体では対戦するのは苦手なクアンタだ。ここ行け、今ここ、今だ、もらった、おいちゃん余計なことした、当たってねここだ、行け、あ死んだ飛んだ、ちょっ
そう雑プレイ超絶雑だったしかもこの視点だ、やらかしたいやー難しいな、まだまだちょっともうちょい練習が必要だ。もっと綺麗にね戦えるようにならないとちょっと雑すぎる。はい、今回は撃破4損壊3、アシスト2選挙4でした。うん、まあもう無理やり戦った感じがありましたねまあ倒せる敵をしっかり狙ってったって感じでしょうかね。クアンタだけはちょっとこの機体だとスピードを追い切れてなかった感じありましたね。ちょっと難しい、やっぱクアンタの時はちょっと一人で落とすのは難しいかなって感じですね。はい、ダメージ時計いきましょう。はい、今回は与えたダメージ4661の受けたダメージ2732でした。そうですね、使用回数が少ないせいか結構今回超絶雑プレイになってしまってね、皆さん申し訳ない、クアンタ対策がねまだちょっと個人的にはねまだできてない感じなんでね、もうちょっとクアンタをねうまく追い切れたらよかったんですけどね、まあ、クアンタ以外にはある程度強みは発揮できるのかなって感じでしょうかね。まあ、クアンタだと本当どの機体でもやりにくいはやりにくいんで本当にいろいろね、あのもうちょい武装のね、使い分けがねもうちょいうまくできるようになったらねまたやってみたいと思います。はい、それではね次回は、レベル7の何か完成してたら、そちらやっていきたいと思います。現在ねホットスクランブルガンダムとか、WX、ターン A ともにね同じぐらいの枚数7枚とか6枚とかそれぐらいしかないんで、まあ何か完成したものからやっていくか、もうすでに完成している何かレベル7でやっていこうかなと思います。あとね、私の方ね、今度北陸地方の方に旅行じゃないんですけどちょっと行く予定がありまして、まあ、ガンダムのねイベントあるみたいで、こちらですね、はい、今表示されてるやつなんですけど、こちらのイベントの方にねちょっと行って限定ガンプラとか買ってみようかなと、いうことをね考えております。はい、それではね、次回レベル7の何かでお会いしましょう。皆さんおやすみなさい。